今日は2023年の8月の23日水曜日。それで今日はですね、自分は今寝ても覚めても不念仏って言ってるんですけど、不念仏っていうのは不念仏のゴミのことなんだけどね。でその、今日はね初めてなんだけど、A という詩ね、A という詩はね、不念仏のゴミをね、皆さん前の日から出すわけね。大体のね、市役所っていうのは朝早く出すなということを言ってるから、7時とかさ、それから明るくなってからとかね、7時半とかね、そういう朝早くとか何の日に出すというのはやめてくれというようなことを言ってるわけで、ところがね、その A という詩だね、理由はわからないんだけど、前の日からね、不念仏のゴミを出す人も多くで、7時半になったら一斉に出すとかね、そういうことはない。もうずいぶん早くね、不念仏が街の中のゴミの集積場所に、ね、出てる。だからその自分みたいにね、不念仏を集める立場から言うとね、それは非常にいいわけね。もう何時に行ってもあるということだから、もう朝4時ぐらいに行ってね、それで集めるということでね、で朝早いからね、車も少ないしさ、だからものの30分もあればね、この K の晩にいっぱいになるぐらい集まるわけね。でね、一方ね、名古屋市はね、なんというふうに言ってるのかわからないけどね、皆さんはね、7時半ぐらいからしか出さないわけね。一番出すのは8時ぐらいの感じ。だから早く行っても出てないからね。だからね、今日はどこかしてどうしたんかな、日にち間違えたかなみたいなことを思うぐらい出てない。だけど7時半ぐらいになると皆さん出すわけね。だから早く行っても名古屋市の場合はないわ。そこでね、ちょっと自分は考えた。それで A という市にまず先に行くわけね。朝4時ぐらいで、朝4時ぐらいに行って、こう一生懸命集めてね、それで集めて、で一回自分の家に帰ってきてね、で駐車場にその集めた不燃ゴミをね、山積みするわけ。自分とこの駐車場にゴミを山積みするんだね。ですぐね、それからすぐ名古屋市の方にね行くわけね。名古屋市の方は早く行っても出てないから、ちょうどその時間的にいいんじゃないかと思ってね。で今日はねそれやったんだけど、 A という市でね先に集めて、で次名古屋市に行って集める。要はその2回分やるっていうのは、
十分やれるということが分かりました。今日ね、ただ量が多いですから、大変っちゃ大変だけど、でも時間的にはできるということがね、今日分かりました。まあだから明日もね、その A という CD の、ね、地域があるからね、ただ明日も4時ぐらいに行ってさ、処理しきれんほど集まると思うから、今日はこれ今から買取業者の多治見っていうところにある、ね、浜屋さんの株式会社浜屋というところで、鉄くずとか陶器とか、ね、そういうのを無事に今日はね、名古屋市の市営住宅と書いてあったけど、そこのゴミのね、ゴミ置き場ね、ゴミ置き場にね、ハンドバッグとかね、カバンの類ね。10個ぐらいあって、でそのカバン屋さんで使う部品、カバンの部品ね、ハンドバッグの部品とかね、そういうようなものがあったからね。だからカバン屋さんが店を辞めたと、それで在庫としてあったカバンとか修理で預かったカバンとかね、そういうものをね、ゴミとして出したわけ。10個ぐらいね、ゴミ袋に入れて、でそれちょっと見たらね、それカバンだとすぐ分かったけどね。で浜屋さんはカバンを買い取ってくれるからさ、リュックサックみたいなのとかそういうの買い取ってくれるから、これいいなと思ってね。でそれ持ってきたね。で家でまあ一応ね点検してね、あまりにもひどい破れたようなカバンとかね、そういうのもあるから、そういうのはね、まあ、ゴミにして、使えそうだなというのだけど、ね、今日持ってきた。だから今日のこの車の半分はね、カバンってことなんで、カバン、ハンドバッグ、カバン、それがね、まだ半分くらい、まあそういうね、仕事を辞める人が多いからね、まあ、1年ぐらい前だったかな、高層寺ニュータウンドリルとかディスクグラインダーとかね、
とにかく創業さん商売で使う道具を、ね、一式ね捨てた人がいるかな。だからねすごい重かったけどね、それは高く売れる、そこそこね電動工具、まあ、そういうこともね、あと最近は、まあ、景気も悪いのかもしれないけど商売やめる人が多いみたいな、そうなるとそこで使っとった道具みたいなものが一斉にねゴミとして出てくる。それで今日は2回やってるんだけど、まだ家に2回運ぶこの浜屋さんに行くぐらいの量があるんだけど、まだ分けてないんだ。今日はこれから帰って仕分けしようかな。仕分けたら大変だろうね、結構その売れるものと売れないものが出てくる。いろいろ種類があるからね、分けるの出るから場所もあるし、だから家に仕分けの途中でこっち来ちゃった。家に仕分けの途中のやつのところでもまだここをこう1社分ぐらい残ってる。まあどうなるか分からないけど、今日はこれから帰ってちょっと仕分けしようかな。中断しちゃうとね、まあ、午前中行くならちょっと早く11時半ぐらいにも行かないと、1時からですとかって言われちゃう。家がね